おはようございます。今日は、2021年5月の29日の土曜日、時間は10時40分ですね。今日も小川町から、サイクリングにスタートしようと思います。ではでは。さて、相模根峠の入り口に来たけれども、相変わらずな、秩父街の通り抜けが負荷になってる。でもまあ、いつものように行こうと思います。天空のコピーが中止って書いてある。わかりますか、こんな登りを登ってきてます。自転車野郎来たぞ。で、あんなスピードで映ってか。なんや、看板が見えてきた。ふれあい牧場まで 0.5 キロんで、前はここ左に曲がったんだよね。ちょっと左に曲がって休みます。こっち行ってみよう。ああ、登っているけど、こんなんだったらもう平地みたいなもんだ。もうドラクショーだ。でもちょっと先行くね。今なんかなんて峠か知らんけれども、こんなとこ登ってきました。眺めはすごくいいです。ちょっとね、今日も霞んでるけどね。なんだろう、車がいっぱいおるけど、なんじゃろうね。今日はこっちから来て、こう来て、で多分ここを行こうとして通行止めだったので、こう行って今ここで、天空のポピーっていうのが多分そっちの方の畑が今の季節いっぱい咲いてるはずなんだけれども、まあ、遠目に見て赤いんだけど、今はコロナのせいで、イベントがなくなって入場できなくなっていました。今から前はこう降りて、秩父の市街地に行ったんですけど、今日はまたもこう来たの、こう曲がったの、ここも戻ってこう行こうと思います。ずっと日本移動行って、なんとか山のとこ行って、ずっと向こうまで行って、どうなるのか、どんな目に遭うのか体験してみようと思います、ね、上はね、寄居方面ですね。じゃあ行きます。あ、気持ちいい、涼しいわ。こっからも気温下りだからな、楽ちんなはず。ではでは。よし、行こう。今12時15分だよね。もう一回見とこうか。こんな高原でした。入ってみよう。なんか牛がおるよ、牛が。これ高原牧場ってやつね。まだ入り口か。まだ向こうにもずっとあります。こんなとこ。よし、じゃあ行こう。うん、涼しい。気持ちよく走って
ってるなと。なんかホトトギスの鳴き声が上手になってきてるような気がする。あ、走りやすいな、すごく。あ、下ってる。ちょっと下りだ、気をつけよう。なんかまた看板が見えてきて、車が止まってるから、なんかあるのかな。何やろ。よいしょよいしょよいしょ。登ってんのかな。登ってんだこれ。いや、登ってんのかよ。違う、日本峠。あ、ここ日本峠って言うんだ。こっち行くと山登りのハイキングコースになっている。ハイキングコースってしょうがないもんな。どこだここ。よいしょ。ああ、あっちの宮の町に降りる。寄りに行く。こっちまっすぐだ。マジっすか。登んのね。じゃあ登ります。よいしょ。僕は鎌伏峠に行きたいんで、これだとまっすぐだな。ここ登らなきゃいけない。標高で言ったらない。今594メートルのとこだ。登るか。よっこしょ。変速だ、変速だ。おい、おっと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 。今結構かな。まだ大丈夫。よし、よし、入った。じゃあ登るよ。これぐらい登りだったらへでもねえわ。今日もっときついとこ登ったからな。さて、東千住支部。あれ、下が回らん、口が回んねえわ。東千住村から皆野町入りました。うわ、来た来た、すげえな。熊注意じゃん。超楽しいわ、写真撮っとこう。こんなところかよ。マジかよ。ちょっと自転車止めて、よっこいしょ。今時間は12時44分で、走り始めてから2時間と1分経ってます。小川町の駅から 17.8 キロ走ってきていて、気温は今22度。今日本木峠っていうところを通過して、皆野町を走っていく、寄居町に向かって走っています。また登りだわ。道はそんなめちゃめちゃ悪くないが、アップダウンが続いています。いろんな音がする。いてんだろうって思うと、なんかこう知ってると楽しいんだろうし、今全然よくわかんないけど、何が泣いてんだろうって考えていると楽しくなるよね。この音は何だろうね。すごいいっぱいいるけど、結構涼しいよ。こっちはあの、ね、奥武蔵グリーンラインよりも人通りは少ないのかな。あんまり合わないな、人には。熊にも合いませんけどね。もうなんか看板がある。なんだろう、道が分かれてるのかな、この先。
そういうわけじゃないか。長瀞までは13キロ、秩父まで21キロ、稲野まで12キロ。人がいる。次山歩きだ。こんにちは。まっすぐ下りだ。道はちょっと道の真ん中走るよ。ガタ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 。まあ来たな。ちょっとスピード下げます。ブレーキ。寄ります。よし。結構下りだな。峠っていうのか。ちょっと休憩します。それではグミの木峠のこっちの道を行こうかな。うわ、下りだ。すんごい下り。今ではお気をつけて。はい、失礼します。あ、なんか神社あんのか。神社だな。すごい。へー、すごいね。ここら辺の神社は狛犬が狼なんだよねっていうのがやっぱりなってますね、こっちも。へー、すげー。ちょっとお参りしてみようかな。ちょっと行ってみるか。移動です。じゃあちょっとお参りしてから戻ります。よし、行こう。よく考えよう。この峠のこっちの道を行くと、左の道を行くと長瀞に行くそうですね。今日は寄居に行くので、寄居を目指すのでこっちです。よいしょ。基本下りなんだろうな。じゃあ行きます。突然じゃないけど、大和水っていうなんか名水百選なんか知らんが、手を洗わせてもらったわ。さあ、だろう。だいぶ大きいだけど、まだ先があるな。気をつけていきます。だいぶ大きいできました。時間は13時54分。駅を出てから3時間と11分経ってます。距離は 25.7 キロ。大して走ってはいない。これは
か荒川に向かって下ってるんだと思うよ。横にずっとすごい渓流がすごいいい感じ。橋渡って向こうに行こう。右に曲がるよ。よいしょ。距離は今のところ 31.3 キロ、あんま走ってないけれども、まあそこそこ、まあ今週半分は登ってたんだろうな。気温は今ここ29度あります。それではさようなら。